1月7日午後10時、こんにちは、エゲです。今日はこちらの小さい Bluetooth スピーカーを紹介したいと思います。この Bluetooth スピーカー、ずいぶん前に購入したものなんですけれども、僕の主な使い方としては、ポッドキャストとかそういったトーク中心のものを聞くときに、このスピーカー、小型スピーカー使っています。小型スピーカーなんですけれども、結構ね、こういうふうに机に置いた状態でそういったポッドキャストを聞くとかなりね、こう声が聞きやすいっていうことがあって、こちらの方愛用しています。このスピーカーなんですけれども、机のこのあたりね、こういう形で普通に置いています。今まではこちら、バッテリーあるんですけれども、このマイクロ USB でね、充電する必要がありますので、どういうふうに使っていたかっていうと、こちらのアンカーの USB のチャージャーですね。この AC アダプターを使ってました。これを、このあたりにね、こういうふうに設置して、これと、あと使っていたのがこちら。この L 型の USB。こちらが Type A の方で、反対側がマイクロ USB の L 型。そういったケーブルを使ってました。これをね、こういう風に、適当なところに挿して、これも、こんな感じで、それぞれね、つけておきました。これ、こんな感じで良かったんですけれども、先日ね、この、ユーモアっていうアダプターを追加したことによって、何が起きたか。これを挿すと、こういう風に挿す必要がありました。これね、これ、さすがに、こういう感じの風になってるんで、こっち側にやりたいなと思ったんですけれども、こっち側にやるには、この USB 特有の上下の問題がありますので、このケーブルだと、こうでしか繋がんないんですよね。これちょっとね、こういう感じになるの嫌だったんで、今回新しいケーブルを購入しました。それがこちら。これね、見た目はこちらタイプ A の L 型の部分。こっちが反対側がマイクロ USB の L 型。こんな感じの同じようなケーブルなんですけれども、これね、よく見ていただくと、この L 型の方向は同じなんですけれども、USB のこの部分ね、コネクタ部分の上下が逆になっているケーブルですね。これ結構右向き左向きみたいな感じで言い方が変わってるみたいなんですけれども、今回こちら、右向きなのかな？なんかね、この Amazon のサイトを見ると、右向き左向きそれぞれ書いてあるんですけど、写真がたまに同じだったりするんで、これ結構賭けなんですけど、今回買ったのはこちらの方。これにすることによってどうなるかっていうと、今までこうだったんですけど、こういう風に刺さるようになりました。で、これで、これ外してね、こういう風に付けられるようになりました。そうすると、こういう感じで、収まりがすごく良くなった。だからこの前のケーブルはもう使わないということで、これからはね、このアンカーのアダプターもいらなくなって、これ外してね、こういう感じで付けられるようになりました。これでもう一回またね、この机周りが少しスッキリしたんじゃないかなと思います。結構ね、ここにこのスピーカーを置いてると、さっきも言った通り、ポッドキャストとか聞いてるときに、これにね、iPhone、だいたいポッドキャストって僕、Mac で聞かないで、iPhone とか iOS デバイスで聞くようにしています。それはなぜかというと、やっぱり Mac の作業がね、中断というか、音が聞けなくなったりするので、そういった意味で、ポッドキャストを聞くときは、デバイスを分けて聞いています。その時に、この、Bluetooth スピーカーがあるとね、その、iPhone の本体とか、iPad の本体で聞くよりも、やっぱりね、Bluetooth スピーカーで聞いた方が、ポッドキャストみたいなトーク番組、そういったものは聞きやすいんじゃないかなと思います。ということで、今日はこちらの
小さい Bluetooth スピーカーを紹介しました。こちらは Amazon Echo とかそういったスマートスピーカーとは違って何も受け答えしてくれないただのスピーカーなんですけれども、僕は結構これ今まで愛用して使っています。これからもまだまだこちら使っていきたいと思います。今日の動画は以上となります。この動画面白かったらチャンネル登録をよろしくお願いいたします。最後までご視聴ありがとうございました。以上、エゲでした。ではでは。